先生、指ドラグ。あと30分はいい開けなくてもわかる。で、ナイロン入ったら指ドラグやるから。水を飲むかっこいいシーンを撮らせてもらいます。かっこいい。おお。CM に使えますよこれ。あげますよ。先生が今プレッシャーを与え続けています。苦しそうです少し。こうやって400キロのマグロを釣ります。はい。で、数万。ポンピングですね。はい。よく皆さん分かりましたか？はい。時々緩くなりますね。向こうも休んでるんですかね。そうですね。はい。その時に巻かないとダメですね。はい。苦しいけど頑張ってください。今すごい引っ張った。はい。ギリギリです。はい。テンション、プレッシャーをかけてください。メタボプレッシャー。おお。指ドラグ中です。きついですこれは。先生、楽そうに見えるけど相当これはきついはずです。これは見た目以上にきついんです実は。こんだけプレッシャーかけてます。足元はこんな感じですね。
なもんや。でっか。うわでっかい。 You want this gap, but the tail? Yeah, just a second. Pull him around. Where's his head at? It's there. Who's that? Who's that? Who's that? でっけえ。はい、顔出せ。化け物や。すごい。はい、もっと顔出して。なもん上がるんや。まだもう一回。重かった。バイバイ。やったー。すげえね。